4番線を列車が通過します。黄色い点字ブロックの内側までお下がりください。4番線ご注意ください。特急白崎16号名古屋駅到着いたします。ご利用の際には乗車券の他に特急券が必要です。停止中安心切符ではご利用いただけませんのでご注意ください。まずいな。Will soon arrive at track number 10.
番線から列車が発車します。ご注意ください。中津川、木曽福島、塩尻、松本、朝比奈、篠ノ井 and 長野。金山です。お忘れ物をなさいませんようお降りください。まもなく3番線の列車が通過します。黄色い点字ブロックの内側までお下がりください。金山です。お忘れ物をなさいませんようお降りください。3番線にお待ちしております。高山線は3番線すぐのお乗り換えです。